第2回モデリング。モデリングとは簡単に言えば真似ることですが、今回はスポーツ選手に有効なモデリングについてご紹介いたします。おそらく多くの人が自分の憧れの選手や目標とする先輩などの動きやフォームを真似ようとしてしまいがちですが、骨格や重心のタイプによって動きやフォームは人それぞれ異なるので、それはおすすめできません。かえって動きが悪くなったり出力も発揮できなくなる可能性もあります。ですので今回は成功している選手の試合や練習への取り組み方や考え方などのメンタル面や食事やリラックス法などの生活全般を参考に真似てみることをお勧めします。同チーム内の人であれば日頃の行動をつぶさに観察することで何か発見があると思います。憧れの有名選手であれば書籍やブログ、テレビなどのインタビューから読み取ってみてはいかがですか。今日はここまでです。第3回はキャリブレーションです。それではまた。